やばいよね。なんかもう暑くなっちゃって半袖にしました。半袖にしました。岐阜は暑い、暑いよ。昼間は暑いよね、どこも。ヒーターはつけようとしたけどちょっとやめました。じゃあ半袖でさすがに外には出ないよ。半袖でさすがに寒いんで、さすがに外には出ないっすよ。花粉症でくしゃみが出そう。本当にくしゃみが出そうで怖いですね。こんにちは。R1 ね、飲み忘れた。R1 飲み忘れたんだよね。今日あれだよね、名古屋さ、ウィメンズマラソンだっけ。めっちゃ帰省してるからさ、あれだよね、行くの大変そう、名古屋に行く方は。あ、そういえば昨日のね、サンジャナイありがとうございました。本当にあのマジで自由にやりすぎてって感じなんですけど、今からサウナは行かないよ。今からサウナ行ったら眠くなっちゃうよ。ありがとうございました。ちゃんとここにありますから。でもこれはあの普段あまりつけないので、つけれないというか、まあ、生えてくるものなので、ちょっとそうですね。おしんさんはずっと生えてる。おしんさんはもう会った時から昨日してたから、すごいなと思って。これでつけたら逆に恥ずかしいし、めっちゃ見られるから、さすがにつけてね、つら出ることはまあないでしょうけど、そうだから皆さんも入る可能性はありますよっていう。慣れれば大丈夫。
しいカニの角生えてる人見たらさ、まず私ですね。カニライクのサイリウムはもう22です。赤22です。こっち左右赤22でカニごとっていうのやめて、それカニごとはなんかとっさに出てきた言葉だから、ちょっとあ、ゆずきさん推しだったら確かにね、確かに。でもかぶっちゃあるかだよね。まあまたみんなで聞いときます、みんなに聞いときますあかゆもゆずさん喜んじゃう。まあ確かにね、左右持ちの人いますもんね。カニは片手じゃダメなんですよ、左右じゃないとカニは両手じゃないと。カニライクの加入条件はオーディションを受けることですね。カニライクのぜひオーディションを受けていただいて、はい、通れば、はい、この甲冑、これがお家に届きます。なので皆さん頑張ってください。あ、でもこれ届くのにはやっぱ研究生段階があるので、まあ、昇格したらって感じですかね。ちょっと頑張っていただきたいなと思います、ね、何の話マジで。秋元先生多分守ってるね、はい、秋元先生も守ってます。秋元先生のインスタ見ました？ね、すごいよね。2個目にカニ乗ってるから、これはね、ちょっとびっくりしちゃいましたね。確かに3枚目の投稿気になるね。またカニだったら。こんにちは。ああ。カニライクの新曲。新曲来るかな。まあでも次のシングルで。カップリングを超えて表題っていう可能性もね、なくはないので、カニカニデイズ、それあれやろショールームやろ。え、そうで本当に乗ってたでしょ。カニライクウィズ SK48 なんかありそうやけどな。ありそうやけどもめちゃめちゃ掃除機の音聞こえる。ごめんなさいね、掃除機の音がうるさいんですけど気にしないでください。ヘアアイロンでカニ焼く、焼かないよ、焼かない焼かない
掃除中でうるさいんですよね。ごめんなさいね。めちゃめちゃ響いてるね。今日花粉多そうですね。あったかいんで。こんにちは。ヘアアイロン持ってるとカニ見える、どういうこと？あ、こうやってパカッて開くからそういうこと？カニライク三大ユニットだったんですね。まあそういうふうに言われてますけど言われてますけど、ハルコンでカニライク呼ばれに来たい。どうかなどうかなどうですかね。新龍さんにカニライクの曲書いてもらえるかな。こんにちは。もう花粉が辛いですが、何月まで花粉飛んでるんだろう。5月6月6月までだよね。5月中も絶対飛んでるよね。これね、ハルコンがカニライク集会、集会しないですよ。集会なんてなりませんよありませんよ。マスクしてても花粉症は、だって目からも入るじゃん。結局さ、なんか目と鼻ってつながってるわけじゃん。結局辛くない？次は5月。うわ、ヒノキもちょっと多分私あれなんですよね。こんにちは。確かに10巻小屋だったらカチューシャしていくね楽しみしてます。はい、ちょっと今日は短いですが15分までにしたいと思います。今日はね、いろいろありますね今日の日曜日はいろいろありますね。今日日曜日はいろいろありますけど、まあね、まず今日は FC 岐阜の開幕戦ですので応援してとね、勝利を願って応援してきたらなと思いますね。名古屋のマラソンもありますし競馬もありますし WBC もありますし、もういろいろ応援することでいっぱいですけど、はい、頑張りましょう皆さん。はい、今日はオーストラリアですね、 WBC。モロさん遊びに行くの、遊びに行くと思う遊びに行くと思う。あ、マラソン終わったの。え、終わってんの？もう、あ、そう、終わってんの。でもなんかさ、規制みたいなのされてるじゃん多分ね。大変そうだね、行くのに。まあカニ食べに行こうかな。はい、ちょっとカニごとがあるので、はい、すみません、先生、カニ事があるのでちょっとここまでにしたいと思います。みんなバイバーイ、ありがとう。あ、377日、ありがとうございます。ありがとう、バイバーイ、行ってまいります。